看護師、旦那のいびきがうるさい時の理想と現実。マー君、いびきすごいけど大丈夫？すごい疲れてるみたい。心配。ねえ、ねえ、いびきうるさいんだけど、無呼吸ガレー行った方がいいよ。公害レベル。静かにして。夜勤がしんどい。もっとコスパよく働きたいって方、企業の動画編集や画像編集をするお仕事、おすすめです。ちゃんと学べば夜勤代ぐらいにはなると思います。気になる方は気になるってコメントしてください。